の同じ時間にいつも見かける地味な美男子、シュッと決まった学ランにメガネの男の子、揺れる車内で教科書広げ、第一ボタンもしっかり止めてる。だけど寝癖はついたまま、メガネの男の子、優しい顔した男の子、メガネの男の子、お願いだから撮ったってな、素顔が見たい。ガラスのベルの男の子、メガネの男の子、お願いだから撮ったってな、素顔が見たい。ちょっと急ブレーキ急に停車。満員電車だから先だってみんなプッシュ、ほんと窮屈だけど幸福。今日は目の前にメガネの男の子、胸に抱かれ息を潜め、どうかこのまま時を止まれ。だけど電車は動き出した、離れてくメガネの男の子、優しい顔した男の子、メガネの男の子、お願いだから撮ったってな、素顔が見たい。ガラスのベルの男の子、メガネの男の子、お願いだから撮ったってな、素顔が見たい。あれからどれくらい経つのでしょう。毎朝見ていた君はいつかどこかへ引っ越ししたのかな。気づけばキョロキョロ探しちゃうよ。その日遅刻でギリギリ乗った、いつもと違う車両で発見、シュッと決まった学ランに俺もそこメガネを外してる。